心と経験の戦い、ついに決着。歳沢、別名、トルネード。やっぱりね、2本の手と、やっぱり4本になると、全然違うっすね。成り上がりドリーマー、ここに参戦。マジあの方、絶対プライド高いんすよ。もう、寡黙な感じ。でも、それに勝ったらもう、なかなかショック受けるじゃないですか。その姿を見てみたいですね。寝坊しました。なんちゅうんだろう、まあ今空回りしてる状態かな。交わらない2人がリングの上で交わる。神奈川県横浜市 TSK ジャパン所属の矢島直也、元 WPMF 日本フライ級チャンピオン。背負ってるものももちろん違うし、格闘技に対する覚悟、怖さとか、まあ、彼は何も知らないと思うんで、伸びしろしかないし、なんか新しいことがいっぱいあるんで、めちゃくちゃ楽しいっす。生ら楽しいっす。生ら楽しい小僧に格闘技の怖さを教えるのか。心っす。心一本っす。俺は心で戦うって言ってるんで、気持ちと根性でいくって言ってるから、そんなに舐めてるわけないんだよ。バーッと、お前のね、その言う気合と根性見せてみろよ。俺が全部ね、受け止めた上でお前沈めてやっから。だから矢島くんね、あんまりね、僕とやってね、なんかその何、余裕だとかあんま言わない方がいいっすよ。自分の価値もっと下げるだけなんで、統一全部俺が持ってきます。よろしくお願いします。いや、もう何でもやってみろよ。多分一発も当たんないし、逆にね、彼がなんか痛い痛いってね、リングに沈んじゃうんじゃないかなと思うんで、まあリングにね、沈んだらまた自分が俺が立たせてあげるからね、とことんやろうと覚悟しとけよ。心か経験か、ついに決着。矢島直也 VS 歳三。矢島直也です。それでは選手をご紹介します。そうですね、青コーナー、成り上がりドリーマー、歳三。大物食いを果たしてしまうのか、歳三。対します、赤コーナー、悲しみのチャンピオン、矢島直也。歳三を粉砕するか、プロの厳しさを教えるか、悲しみのチャンピオン矢島直也。ルールを説明いたします。この試合は3分1ラウンドの試合となります。この戦いは保険スマイルプレゼンツ、判定の結果がドローの場合、延長1ラウンドマストジャッジシステムにて勝敗をつけさせていただきます。バンタム級のワンマッチになりました。なお、勝者には成り上がりより勝利者賞30万円が贈呈されます。そしてこの試合の勝者には株式会社メインステージ様より勝利者賞が贈呈されます。この3分間で決着をつけるか、矢島。そして歳三は元チャンピオンを相手にどんな戦いを見せるか、笑顔です。そうですね、歳三、まあ、ちょっとねボクシング見てましたからね。はい、この放送席の内山さんです。はい、さて内山隆さん、はい、まあ、あのパンチのみによるスタンディングバウトになりますので、はい、解説していただきたいんですけれども、この戦いですけれども、はい、まずどんなところ楽しみですか。まあ、でも3分しかないんでね、やはりもう手を出さないとダメですよね。まあ、はい、見合ってる時間ないんで、ただ歳三はあのボクシングちょっとやってたんで、はい、で少しあのうまさはあります。なるほど、はい、はい、そうですね、そうですね、もともとキックボクシングルールだったんですけれども、これはパンチのみによるスタンディングアウトになりました。左から右、左、右の服を出していきました。矢島です。アッパーも出していきます。そうですね、ボディも放っていきます。矢島突き放していったのは歳三の方です。そうですね、いや、これは甲子をいい試合見せているんじゃないですか。そうですね、はい、そうですね、なるほど、左のジャブ、あの、ね、矢島選手、キックの選手、結構長いんですよね。はい、なんで左が長いんです、ね、そうするとやっぱり歳三まだあの3年とかしかやってないんで、はい、なかなかね、シュートパンチでそのグローブついた状態倒すのは難しいんですよね。右です、左のフック、歳三、そしてボディからおっと、左フック、左フック2つ、歳三、左フック、右だ、矢島を捉えている。
なんと歳三が歳三のパンチが矢島の顔面を捉えています。左クー、右パーボディ、左ボディ、歳三なかなかうまいですね。そうですね、左クー、そうですね、残り1分になりました。残り1分、そうですね。さあ一方の矢島は左ボディを出していきます。足を使っていきます歳三、そして左思い切り振っていきました。近い距離、このショートレンジ、右アッパーから右フック、右ストレートを伸ばしていってます矢島、意地があります。プロで戦ってきた矜持があります。なかなか危ないタイミング、右のボディ、左フックから右ストレート、しかし左フック応戦、左フック応戦、歳三です。残り30秒になりました。そうですね、頭から突っ込んでくる歳三に対してアッパーを出していきます。しっかり相手のフックはガードの上、矢島右のボディ、そして体勢入れ替えた、ちょっとバランスを崩して膝をつきましたがスリップです。残り時間は15秒になりました。アッパーだ、ラスト10秒の印象が大事なんで、そうですね、残り10秒になりました。さあここで左のフックを出していく、前に出る歳三、ドッグ、そして左フック、右のフックを返していく矢島、いやなかなか熱い試合だったんです。3分間が終わりました。延長ありですアンコール、延長ありです。ここからここから延長ありです、今の戦いですけれども、青木選手からもアンコールという声が上がりましたけれども、内山さんいかがでした、はい、そうですね、当てた感じだったら歳三の方が当てたかなって、そうですね、そこら辺の判定、ダメージはお互いない、はい、歳三この右のフックを出していきます。右矢島です。まあ、その体力のことを考えると延長戦になると矢島の方が有利になるかもしれませんね、もしかしたら、さあこの後判定になります。まあ、歳三も年間チャンピオン相手に、元チャンピオン相手に前戦しました、さあそれでは判定です。それでは判定の結果をお伝えいたします。ジャッジ架橋、青歳三、おっと歳三最初にコールされました。もうこれあれでしょ、ジャッジ2人取らないとダメなんでしょ、はい、10対10ドロードローです。2人目のジャッジはドロー。ジャッジ内側、青歳三、なんと歳三、こちら判定の勝ちが2対0の判定を見事に取りました。青コーナー歳三、成し遂げました。歳三、これが歳三の成り上がりの始まりか。元チャンピオンを破ってみせました。あいつ何名前かな名前かな、あと元に内山さんが最後は起こしています。笑いながら起こっています。いやしかし王子をこんなこと思いますか。いやすごい、サイバージャパンダンスさんにプレゼンターを務めていただきます。まあ、そういうことですよね。まあ、矢島がですね、プロとアマチュア違うんだという話をしていた中で、何言ってんだと歳三がですね話をしていた。3分1ラウンドアマチュアみたいなやつがプロに勝ったと、それが見どころなんだろうなと言い返していたんですけど、それを再現してみせましたよね。ちゃんと3分、はい、3分1ラウンドグローブつけてやってるから、ラッキー勝利とかではないからね、はいはい、そうですね。大事件です。それでは勝利しました歳三選手、一言で締めと思います、さあそれでは歳三のインタビュー、インタビュー失礼、コメントです。いやー歳三です。いや今回ちょっとプレイ、成り上がりでいろいろちょっとまあ、やっちまった点がただあって、その点に関しては申し訳ありませんでした。ただこの試合勝って全部ひっくり返そうとずっと思ってたんですよ。浩二さんどうでした？いやーこれは事件ですね事件ですよね、わかるっす。
マイク入ってますから事件だ、おめでとう、よかった、おめでとう、ありがとうございます。内山の兄貴、どうでした？いや、よかったよ、お前すごいよ。でももうですか？いや、素人がね、キングの元チャンピオンに勝つよね、大したもんね。いや、別に大したことないですよ、うん、僕だってまだです。でもお前最後こっちに向かって、はい、なんかお前、なんか俺動画見たかとか言ってきたの。いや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 、それです。お前と3人でお前、はい、乗り込むかな、楽屋に。ちょっと美味しい、ちょっと美味しい、ちょっと美味しいです、ありがとうございます。まあ、おめでとう、ありがとうございます。いや、でもあの、成り上がりってこういうことだと思うんですよ。こういうなんかエンタメとか、俺流れ弱いって言われてるんですけど、こういう元チャンピオンだったりとかに勝つことが本当の成り上がりだと思って、これを体現できて本当に生まれ嬉しいです、ありがとうございます。ただ俺まだまだ終わってないんですよ。あの本当の成り上がりって工事 CEO 成り上がりボリューム10ぐらいで僕とやってくんないですか。殺すぞ。すいませんでした。そうそうそう、素晴らしい。ぜひね、はい、お願いします、はい。で、あとあの僕2週間後ブレイキングダウンっていうのがあるんですけど、あの僕今回成り上がりを見てたら成山の選手生まれ強いなと思ったんですよ。だから今週は、まあ、いつかです、いつかです、ブレイキングダウン対成り上がり対抗戦どうすか。いや、あんま興味ないです。はい、まあでもでもあの楽しいことやっていくと、はい、ね、盛り上げていいと思うんで、僕もっともっと盛り上げたいです。ぜひぜひ、はい、メインイベントはね、はい、セミファイナルはアンコールキア対、はい、青木真也 で、はい、でメインイベントは、はい、コージ対朝倉未来で成り上がりボックスで、じゃあ、今年のは年のはいや、でも本当にあの盛り上げれるように頑張ろう、はい、みんなで、はい、ありがとうございます。すいません、長野さん、俺が成り上がりドリーマーだー。滑ったね。星蔵選手でした、ありがとうございました。そうですね。選手、あの、しゃべりに関しましては、青木選手どうですか。いや、もう気持ちよさそうで何よりだなって、はい、本当にこのなんか成り上がりでこうね、成り上がっていくというか、何かことを直していく人が出て良かったんじゃないかなと思います、そうですね。まあ、今回立ち合いの大会ではあるんですけれども、今週、はい、まあ、こういった試合が生まれるというところで、いや最高です ね、もういいんですよ、みんな自由で、いい、ね、はい、リングの上はみんな自由に表現してくださって、はい、で盛り上げていただけたら嬉しいんでね、はい、これはもう最高ですね。俺はでも矢島選手、これからの矢島選手に期待してます、はい、そうですね、はい、まあ、矢島直也がここから先どう立ち直ってくるかというところもですね、我々としても見守っていきたいと思います。見事下克上、成り上がりの勝利を見せました。なまらすごい試合を見せてくれました、はい、歳三選手が、勝利を収めています。さあ、それではですね、リングファイト、この後第14試合こちらになります。